西村さゆりのキラキラジオ。皆さんこんばんは。今日は何日ですか？3月27日です。3月27日月曜日です。今日は何の日か知ってますか？さゆりの誕生日。そう、さゆりの誕生日です。22歳になりました。22歳になったので、ちょっと自己紹介のね、マイナーチェンジだよ。今まではキラキラした女子代表、20歳と1歳、さゆりこと西村さゆりですって言ってたんですけど、20歳と1歳は21歳っていう意味ですから、22歳になったので、その部分が変わります。で、ちょっと練習しよう。せーの。キラキラした女子代表、20歳と2歳、にゃんにゃん、さゆりこと西村さゆりです。っていうやつになるので、20歳と2歳、にゃんにゃんっていう、にゃんにゃんをみんな一緒に言ってくれたら嬉しいです。言わせるのみんなに。20歳と2歳は1年間だけなので、1年間くらいはお付き合いください。よろしくお願いします。昨日の3月26日は池袋のシアターイエスさんでライブだったんですけど、3月26日は AKB のまゆゆの誕生日ということで、完璧グーの音をやりました。一人で友達と一緒に練習した卒業式の時に、なんかグーの音中学生の時に友達と教室で踊ってたのを思い出して、すごい懐かしくなったんですけど、まゆゆ私の1個上なので、私が中学生の頃陸上をしていて、真っ黒クロスケの黒ごぼうだった頃に、まゆゆはもうアイドルだったんですね。そこから今もアイドルの最前線なんですね。すげえ。グーの音をやったんですけど、まゆゆの誕生日ということで、私明日誕生日なんですよっていう話にしたくてっていうのもあって、まゆゆの誕生日の話を MC でもしました。サイリウム持ってない人たちにオレンジの配ってくれてたよね。ありがとうございます。昨日のライブは20歳と1歳最後のライブだったし、22歳に一番近い区に会える時だったので、次会えるのは4月2日にライブがあれば4月2日ですけど、2日になかったら4月6日のワロップで、しかもライブじゃないので、すごい会いに来てほしかったんですよ。私の中で他のライブももちろん大切だし、全部来てほしいけど、結構特別に来てほしいライブだったんですけど、会いに来てくれた人すごい嬉しかったんですけど、忙しくて予定がある中で、さゆりのライブだけでももう見てあげたいって思ってくれたのはすごく嬉しかったんだけど、もっと会いに来てほしかったのもっと会いに来てほしくて、もっと来てくれるかなってちょっと期待してたので、もともと予約めっちゃ少なかったからマジかって思ってたけど、心のどこかで、でも誕生日の前日だし、いつも来てくれてる人はみんな来てくれるだろうなって思ってたし、
いつも来てくれないけど、いつも毎回来てくれるってわけじゃないけど、さゆりのことをちょこっとでも見てくれたことがある人、何回かライブに来てくれたことがある人は来てくれると思ってたから、ちょっと寂しかったです。まあ自分があれだからあれなんですけど、さあもう気を取り直して、これ最初のオープニングトークなのになんじゃこりゃ暗っていう感じなので、キラキラハッピーニュースからね、明るい話題でいきましょうか。はい、ということで今週のキラキラジオも最後までお付き合いください。キラキラハッピーニュース。はい、このコーナーは今週の西村のキラキラしたハッピーなニュースをお届けするものなんですが、今週は1個20歳と2歳になったよっていうことと、あとはハッピーバースデーパーティーの振り付けができました。わーい。昨日初めて披露したんですけど、すごいまだ違うんだ、あんなんじゃないんだ、本当はもっとかっこよく踊れるように頑張ります。来月から舞台の稽古が始まってしまうので、ライブは4月2日しかない。4月2日もまだライブ決まってないんですけど、できるとしたら4月の2日しかないので、その時に皆さんもっとたくさんの人に見てもらいたいと思います。2つ目さっきのは2つで1つ、誕生日が来たことと振り付けができたこと別々にしよう。いや、3つ目ですね。3つ目はなんとワロップ放送局でレギュラー番組が決まりました。やったー。パチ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 。去年の6月に1年半続いたレギュラー番組が終わってしまって、皆さんに会える機会がなくなっちゃうって思ってすごいショックだったんですけど、またワロップに戻ってくることができました。よかった。先日出演ゲストで呼んでいただいたそろそろガブッと虜にするぞっていうソロアイドルの集まる番組で、準レギュラー枠とか言ってた、準レギュラー枠って言ってたけどほぼレギュラーの岩崎ゆきさんの冠番組になります。アイドルの本性を暴くみたいな番組らしいんですが、可愛い女の子たちがいっぱい集まってるそうなので、とりあえず私はそこも楽しみに頑張りたいと思います。西村バラエティすごく好きなんですよ。って言ってもワロップしか出たことないけどすごく好きなので非常に楽しみです。毎月第2火曜日の7時半から8時半までの1時間生放送です。なので4月は11日ですねに初回放送です。スタジオで観覧もできるので直接見に来てくれてもいいんですよ。物販もありますので、私服のチェキが取れるのはねワロップだけなので、よかったらぜひ遊びに来てください。そしてワロップといえばまたワロップの話なんですけど、4月6日木曜日19時半から20時半までアイドルプラネットチャンネルという番組に出演します。前回に引き続き2回目の登場です。アイドルプラネットチャンネルでは
コントに挑戦したりするんですね。前回は卒業をテーマにしたコントだったんですけど、今回はどうなるんでしょうか。そしてアイドルプラネットチャンネルも月1放送なんですが、5月の放送にも呼んでいただけることになりました。やったー。なんだろうね、準レギュラー的なポジションなんですかね。私5月の話も早々に決まっていますので、4月はね2回ワロップに出演するので、6日アイドルプラネットチャンネル、そして11日岩崎ゆきと乙女の笑い神道、どちらも19時半から20時半までです。どちらも物販ありますので、皆様よかったらぜひ遊びに来てください。バラエティ西村はレアですので、ぜひチェックしてください。ネットでも見れますので、遠くていけないよという方もネットで見てくださいね。以上、キラキラハッピーニュースでした。さゆりインフォメーション。はい、さゆりインフォメーション、さゆりとインフォメーションをくっつけているだけです。ということで、告知のコーナーですね。さっきのキラキラハッピーニュースでほとんど全部言ってしまったようなものなんですが、まあおさらいも兼ねて言っておきましょう。と言っても今週の告知がないね。今週はでもお仕事三昧でとっても忙しくなる予定です。頑張ります。4月のリーちゃんスケジュールね、発表しますね。まず4月2日ライブやりたい願望、4月2日にライブがやりたいです。場所決まっておりませんが、4月は2日だけなので、できるところが、なのでそこでなんとかやりたいなと思います。そして6日と11日ワロップ放送局7時半から8時半まで番組やってますので、ぜひ皆さん遊びに来てください。4月はですね、舞台の稽古が始まる月なんですけど、台湾にも行くので、4月はたくさん鍛えられる月になるのではないかと思ってます。舞台は4月29日から5月の7日まで、渋谷のドクター G カンズクラブ、普段はクラブとして使われているところで演劇をやります。予約フォームとかまだないんですけど、よかったら西村さゆり目当てで来ていただけたら嬉しいなと思います。ということで、以上さゆりインフォメーションでした。今週のキラキラジオもそろそろお別れの時間が近づいてきたようです。来月からは舞台の稽古が始まるので、ライブは一旦お休みになるので、舞台を成功させられるように頑張ります。皆さんの足を引っ張らないように頑張りたいと思います。舞台は4月29日から5月7日まで、5月2日だけ休演です。完全ダブルキャストの2チーム制で1日3公演行います。渋谷のドクター G カンズさんでやります。チケットの予約とか始まったらまたお知らせしますので、西村入場よろしくお願いします。そして岩手朝日テレビさんのいいことという番組のリポーターになったんですが、3月18日に初めて登場させていただいたんですが、その次がね
4月1日にまた私登場しますので、岩手にお住まいの皆さん4月1日よろしくお願いしますね。これはインフォメーションに入れるべきことだった。そして4月からまた嬉しいお知らせもありますので、皆さん楽しみにしていてください。こんな感じかな。アイドル、女優、タレント、リポーター、MC 全部頑張りたい欲張りな私です。最近前に一つに絞れと女優にをやればいいじゃないかって言われたことがあって、それが最近なんか頭の中を駆け巡ってくる。考えてしまうこともたくさんあるけど、私は今のままいろんなことをやっていきたいなと思ってます。22歳になった西村さゆりの応援も皆さんよろしくお願いいたします。ということで今日はこの辺で終わりということで、以上キラキラしたい女子代表20歳と2歳にゃんにゃんさゆりこと西村さゆりでした。また来週お会いしましょう。バイバーイ。